うん、そしてさよなら。待ってくれよ。何よあいつ。キリア、俺全然状況つかめてないよ。キリアさん、伝わってないみたいよ、全然。全然今さっきの喋りが彼に伝わってないようよ。おっそすチェインドエコーズ続きいきます。マイクロペーサーどうぞよろしく。さあ前回いろいろあって、ラストダンジョン近くのところまで来てると思うんですけれども、ガウェインを見つけるために街をうろうろしてたら、あの4人組がやってきて、あの4人組に一回やられたところで終わっております。ってことでこのままリベンジしたら、倒すべきはこいつやねんな。こいつをなるべく先に倒さないと、こいつが回復役やったのにね。それに気づかずというか、気づいた時にはもう遅しやったからね。やけど今回はしっかり叩かしてもらうで。何で叩いてったのか。5ターンの間属性耐性よりもいろんなブレイクを入れときまして、あの魔法使いも火力結構あるな。いや速攻やりすぎちゃう。前回そんな感じじゃなかったやんお前。ちょっとそりゃいろいろと早えんじゃねえか。チェンジというか、あこの2人の組み合わせ俺ミスってるな。生き返らすことができへん組み合わせにしてるやん俺。バカだな。そんなことに今さら気づいたやつですか。ぬんぬんぬん。回復とかがねえんじゃ一旦攻撃職しかねえわな。でこの組み合わせで、でまた殺される。バカたれい。 HP 自動回復やめとけ。デバフを解除したいんやけどな。カウンターナイス。パンデミックあるけど一旦で、やっぱグレンのこれで相手の火力を下げるのは結構大事かもよよ。でどうしよう。なんかいろいろやってあげたいけど、パンパカパンパカ、トルネードで、ガンガン死んでくな。よろしくねえな。よろしくねえ感じに、よろしくねえ感じにやってくれるなあいつら。ペローン。シエナのターンが来ない。シエナのターンが全然来ないぞ。ウェポンブレイクじゃねえのよな。前は風に弱いけど、こうすることでオイルにも弱し、オイルに弱くなったところでファイヤーで叩きたいけど先に回復やな。でやめい。毒はまだあるし、パンデミック、いやこいつの素早さを下げておこう。からの出血はまだ入ってるから、一旦チェンジ。ヒール、よろしくヒール。あいつうぜ、攻撃バフやめとけ、結構食らうからな。でチェンジスピードからの、まだオイル入ってるからファイヤーで700、いいね。からのどうしよう。あいつになるべく
回復をささずに一気に叩きたいけど、耐えて、みんな耐えて、前もチェンジ、一気にあいつを叩きたい。まだ防御ブレイクとか入ってるから、出血はまだ2ターンあるから、ドラゴンファンク、なるべく、いやそんな食らってない、ダメだな、やめてな、速度ブレイクとかやめてな、治癒ポーション、それせこい。おい、あら、もうブレイクなくなった、やばいね、早いね、いろいろね、パッパラパッパラで、ドラゴンファンがあんま効かんかったけど、一旦ちょっと全員暗闇っといてからの、お前のオイルスラッシュが意外とありがてえかも。でチェンジーノポイズン乗せるの、風とかやめなさいな、もう殺さないでよバカ、ちょっとでチェンジ、次のターンはあいつやから起こしちゃい、でオーバードライブ戻して、それは何、攻撃バフのやつ、うん大丈夫、攻撃バフを消しときたいけど、オーバードライブもいるけど、バフを消しつつオーバードライブ維持が大事で、なんやそのオーラは、デバフ系やアメンかい、おいおいおい、一気にもうあいつを叩いていかなあかん、もうあとちょっとやけど、出血も乗せるよ、まあでもいい感じにさっきよりは来れてるはず、ここで沈黙させといたらいいんか、でオイル入ってるからまたアタック、再生の水は使えんのね、結局のところ使えんのね、それあバカ、やばい、危ないわ、で死ね、まだか、ここは全員一旦起こす、頼む、耐えろ、こんなにお前が強いなんて思ってなかったぞ、まだかお前、毒入ってるからパンデミックで毒伸ばしの、で早よ死ね、早よあいつ死ね、あいつさえ死んでくれればだいぶ楽になると思うけど、なかなか死なない、おいどうなの、オッケー、やっとやっとやで、はい、でちょっと変えて起こしいて、次はドイツを、次ドイツ殴るべき、いや意外とうっとしいなこいつ、意外とうっとしいことばっかしてくるなこいつ、おうおうおお、お前回復のあれがな、いやー何にもない、見てなかった、ケーキ使うべき、いやミスったな、あ天使の羽にしとこう、殺すなよ、殺すんちゃうぞ、速度ブレイクやってくれる、チェンジ、ポイズンももつかへんのかい、 MP あるかどうかもうちょい分かりやすく見れんか、おいで MP をじゃああるやつでいかなあかんから、どうしよう、結構めんどくせえ、
HP 自動回復が乗ってないやつから潰していくぞ。それ結構強いのよな。オールヒール、でもそれ強い。 MP 全然ない。グレンが、いやこいつのウェポンはちょっとブレイクしておきたいよね。で、ウィンドでアタック。眠るかどうかわからんから変えておく。まだまだブレイクしといて。そいつのそれ、あ、それ耐えれるのはありがたいけど、いっぱい死んでいくな。もう死にまくりよるな。ゴア起こさなあかん。はーい、チェンジ。で、水は耐性あるから、ま、こっちゃね、やってくれる。 MP 全然ねえからな。普通におにぎり使ってあげましょう。エギル狙わんかい。狙うところが違うやろかい。で、お前はウィンドよからのヒールよ。で、チェンジ。普通に殴る。エギルは先導入れてみるか。もうちょっとエギルを狙ってほしいんやが、意外とエギルばっか狙っていきようんだよな。性格の悪いやつらめ。でももうすぐ必殺技もたまるから、もうちょっとの辛抱やで。ガンガン行くで。 いいよ大丈夫。やめて。ダメ。いらんことしてくれやがって。ここはやばいな。 TP の回復をしたいのに TP の回復をさせてくれないな。どうすっか。あいつに耐えてもらわなあかんからな。おにぎりよーん。デイ、やめて。オーバーヒート耐えたけど、これ生き返らすしかないよ。意外とピンチだよ。ねえ、もっとレベル上げてこなあかんところやったってことかい。ちょっと TP がねえな。もうあっちの回復ほとんどねえから、出血とか入れときゃ楽にいけたかもしれんな。おい、オーバーヒートしてもてる。エギルちゃんも MP がねえ。お前も MP が全然ねえから普通に殴る。やめて。耐えたのはでかい。今あなた耐えたのでかいよ。 HP3 でパハン。で、エーテル召喚で回復、知れてる回復やけど、あるのとないのとも全然違うってもんよ。お前も風で攻撃よ。で、ポイズン、意外とポイズン大事。ポイズン大事よ。耐えろ。OK。で、どうする。チェンジ。出血入れる。おいおい、誰。あ、いいとこ攻めてくれたね。耐えたぜ。さて、一旦回復するか、それともあいつは。でももう死にそうなのよな。
パンデミックで攻撃しといたらもう死ぬやろあいつ。みんな MP が全然なくなっとるな。あー、オーバーヒート見てなかった。やめて、やってもうたぜ。耐えろ、毒で死ね。毒でから3回攻撃来るしな。何が何でもあいつは倒しておきたいぞ。どうする、生き返らすべきか。全体攻撃されたらでも意味ないのよな。チェンチ、オールヒールで全員耐えろ。よしよし、耐えた。あとこいつら2人とも弱点は風。ああ、1匹ずつでもただでいくしかない。うっとしいのはこっちか。エーテル召喚しようものもまだ先に、この辺使っとかんと何もできんわ。でチェンジングでオーバードライブを維持しながらのランドセル、天使の羽。全体攻撃やめてよ、もうそれ一番もない。あいつ一番もないわ。お前こうして一旦スタンヒールで全員耐えさして、やべえね、エーテル召喚しておいてオーバードライブを維持で、いろいろねえな、いろいろねえな。やめい、パッ、ここであいつもねえしな、普通に殴るで起きろ。オーバーヒート見てなかった。ああ最悪、それ最悪。おい、それは最悪すぎるやろがい。ここまで来てやられるのとかなしよ。あ、あバカ、あクレス、クレスナイス、今のクレスナイス。でももう全然死にまくってるわ。ペロンチョー、ペロンチョ、ペロンチョー、おにぎりでペロンチョー。耐えろクレスナイスただただクレスがナイス。耐えたもんね、クレスが耐えたもんね。だから全員生き返らすもんね。おい、レベルが追いついてないのか。こいつら少ななっても強いやんけ。てか TP がちょっと足りなさすぎんねんな。単純にTP をやっぱ意識して挑まなあかんかったってことよね。やめて、意外と強いのあなたたち。ウェポンブレイクとかをやっぱしていくべきか。ふん、もうブレイクが、ブレイクが大変よ。次はアイテムを、おにぎりをいっぱい使ってチェンジ。まだ次はあいつのターンやけど、出血入れときます。で、ああオーバードライバー維持。めちゃめちゃギリギリの戦いしてるわ、なんか思った以上に。なやべえな、いろいろやべえな。こんなに大変やとは思ってなかったよな、みんなな。おい
で出血を入れてるから一旦代わりまして、回復しまして、みんな持たんで、お前も全然 MP 回復できるようにしといてよね。おい、速度ブレイク地味に打っとし、で叩いて先導で、MP ないから殴りながら回復して、それ耐えてよ、耐えてやる。どれやったっけ、MP 回復するやつ俺外して持てるな。こいつの MP 回復できるやつちゃんとつけとかなあかんな。ミスったわ。ここであれがそんな必要になってくると思ってなかったわ。まあでもみんな頑張って耐えております。超絶ギリギリで耐えております。出血と毒で間もなく、あいつら、あいつは倒せるやろがい、一発かい。おい、おー、でも終わらすで、甘いで、よっしゃやっとここまで来た。こんなにこいつらの戦い大変やと思ってなかったわ。おい、一人ぼっちになったな。っていうかそう思ったら最初4人おったけど、よういけてたな。もうでも何も使っていかんでもいける感じよな。おい、必殺技ゲージ溜まってるけど必要ないわな。この感じでもういけると信じてるぞ。地味な戦いが、あとはお前との地味な戦いが続いていく感じ。殺すんじゃねえぞ、俺たちを殺そうなんて思うんじゃねえぞ。ブーンからのウィンドウからの召喚、どうじゃい、まだかい、何やったって、あ、オーバーしてもうてる。とりあえずこれ使うだけ使っとく。でチェンジしとこうか。グレンの出番よ。はまだか、しぶといなあいつな。はよ、死なんかい。十分お前らがタフなんはもう分かったから、オッケー、強かった。意外にもうこのタイミングでね、バカだ、誰も彼も金に目が潤んで膨らんで、もっと幸せな生き方ってたくさんあるっていうのに、私は、はあ、これも残響のお導きよ、他にはどうしようもなかったわ。ああいう生き方をするやつらはね、まずあるものを持っていくのよ。なんだかわかる？持っていくで合ってるの？信じる心よ。まず他人も信じられなくなる。で、だんだん自分自身も信じられなくなっていくの。そのうち何もかもが嘘にしか聞こえなくなってくる。全員が自分の敵にしか思えなくなってくるのよ。ただし唯一信じられるものがあった。それが金。そういうことよ。だって何かあそこで光ってるぞ。これは銅の鍵。これでじゃあやっとなんかいろいろあったところが入れるようになるってことかい？なんかいっぱい光ってる。あ、お金。あ、お金。お金がいっぱいでした。なけだね。これでじゃあ、鍵開けつつっていうことやんな。これででもここはまだ、開けられへんやんな。銀でできた鍵ってことは、
ワインセラーにまずは入れるってことだよね。ここが開いた。入ったら入ったでまた違うけど、また鍵いんのか。そこ進んでいってもなんか、いや、いや、いけるわ。あ、なんじゃい、もう私ここ進んでもこの先がやっぱ無理やな。ぐるっと回ってかなあかんな、またな。ここも入れん。ここもここでまたなんか違う場所。宝箱系なのか。あ、でもだいぶ強くなるならありがたいよ。そんな変わってんわ。位置増えただけやんけ。ここ降りれんのね。これで進んでいくんか。めんどくせえ敵がいるな。泡が立ってる、飛び込めそう。これね、それで進んでいくのね。お、なんぞ。めん、なんじゃ。人間よ、本気で我らに歯向かうつもりか。なんや、ちょっとビビってんのか。あら、私たちが乗り込んできたからちょっと膝が震え始めてるんじゃないの。同じこと言うてる。リオベン、リオベンエヌチレモノ、何言ってるか分かれへん。思い出してみるがいい、貴様たちが教会の悲願を。ああ、マーカスが教会を掌握してから、教会はオーメンを蘇らそうとするカルト組織になり変わった。教会は世界に繁栄を約束するという、詐欺の理論、詐欺の理論を盾にエルドレニア、エルドレアに破滅を、何そうとしている。もうちゃんと喋れよ。だが我らは誰の手もつけざりしよう、面を投獄せり。片言やめ。我らは世界を監視し、オーメンの再来を防いでいる。ちょっと喋れるようになってから喋ってき、もうちょっと勉強してき、日本語。だが我らは我らの手にを、手にて人間の柱見し地表を移送す。この意味が理解できるか、人間。ちょっとお前の喋りが下手くそすぎてわからへん。私にはあなたの意図がわからない。いや、それよりもまず言葉が喋れてない。必然、人間、オーメンは封印されたと人は言う。だがその場所にどこにあるのか、去る疑問にからしれ、かられしことは、手のひら、小手の時代、我らはオーメンを投獄せり、しかれどもそれは彼者を永久封ずる。もうめんどくさいこいつ。オメガ眠る場所、それすなわちメールストローム、彼者、彼の者は大渦に沈みし、檻の中で世界を遠見せむ。死者のエーテル、それすなわちオメを封ず、カンの策となる者。前こいつカタカナじゃなくてなんかひらがなで喋れてる時なかったっけ。この3人のうち誰か1人がバカなのか。どういうこと、何言ってるか全然。お前ら言葉の、とりあえず言葉のセンスがなさすぎて、ダサすぎて貸すよ。もしかしてな、マグノリアのカラー覚えてるか。メイルストロムの中にあるエーテルの量は一定じゃない。世界に生命が多ければ多いほど。しかり世界の聖者の数、すなわち、もうめんどくさい。ゆえに教会は生命を繁栄させむとむさせむとす。ゆえに我らは世界を還元し、エーテルをメイルストロムへ戻さむとす。何言ってんねん、お前さっきからほんまに。ええかげんにせよ。シャンバラの施設で増やされたままな、そのためこっちの世界のエーテルが濃くなればメイルストロムにある分は薄くなる。よう分かったな、知恵な、今のだお話。全然俺入ってこへん。もう教会はそれで、弱くして多めを出してあげようっていう魂胆。もう知らない。理解できたか。全然。我らはずっとこの大陸を守り続けてきたのだ。バカだけど、お前らバカだけど、猿がいい、この我らに定められし使命なり。そうですか。空にある火の玉を何とかしてよ。はい、終わろう。もう終わろう。はい、死ね。お前ら死んだら終わるっぽいわ。はい、死んでくれ。たとえそれが本当だったとしても、ベンは止めなきゃいけない。だって、王面は防げたって人間は結局死んでるんじゃないか。ならば、他にどうすべきと。聞いてんのか。
お面を打破できる武器など何世紀経てども見つからない、見つかっていない、ならばどこいかがにする。我らが手を下さねば地表の生命は際限なく増えていく。メイルストロムエーテル枯れ果て、オーメンのなんとかは砕ける。意外とこいつはなんかアホそうやな。そして貴様たち人間はただ無作為にこの星を破滅を目撃するだろう。もうなんか冷めたわお前らに冷めたわ。そんなの嘘だ。お前らずっと何度バランディスの命を滅ぼしてきた。それは大陸の発展を潰してきたでもあるんだ。技術の発達もあったはずなのに、それでどうやって強い武器を期待するって言うんだ。生命を何も分からへん。もうお前ら喋ってること分からへん。いや俺たちはもうこんなこと繰り返さない。命を生かすために命を殺すなんて間違ってる。滅びることなく成長していけば人類は必ず大目に対抗する武器を生み出せるはず。そうそうよ、未来さえあれば強い武器を開発しようって人は努力することができる。ベーンよ、貴公たちがバランディスにつないだ破壊の鎖を我々は断ち切らせてもらう。頑張ります。愚かな人の子よ。しかれども、もはや驚くまい。人はいつも、虚ろな希望に、ろうとする。昔から何も変わらぬ。学芸会か。もう、なんかもう、終盤になって、雰囲気ぶち壊しやな、あいつらな。おもんなさ、加速しとるな、おい。これでこっちに行けば、ここはスカイアーマー乗れるけど、スカイアーマー線もめんどくさいのよ、もう。どんだけ雑魚出てくんね。なんか光ってる。ん？なんだこの魔物。かなりの大物。あ、お前いる。新王の一人。これは？あ、銀の鍵。わ、すごい。やけど、戦えるわけではないのか。戦うにはなんか、まあ多分、普通に戦ったら、ボコボコにやられるような気がせんでもないけど。あれ？帰れた。まあ今は無視。っていうか、ほんまに戦えへんもんな。それとも、後で戦う感じかい？ここ、あ、これ銅じゃなくて、金なのね。じゃあ、まだまだ、開いてない、開けられへんとこばっかりやな。こっち進むで、じゃあ、合ってるってことですね。あれ？あれ、開いた。あ、そうか、今銀の鍵取ったんか俺。でもあっちはショートカットのルートをじゃあ作ってるだけか。そこはそういうことよね。このままもじゃあ奥向かってて大丈夫よね。なんかいるし。ちょっとボス戦チックな音楽ですけど、ヒューマゲンガー。何してくる？ボスっていう理解でいいのか、それともちょいちょい3回攻撃？これは一旦どうしようか。オールブレイク。何弱いこいつ。意外にもなんかパッと見光に弱そうなやつが光に耐性持ってて、闇に意外にあの見た目で弱いっていう、なんかそういうやつ多いよな。これはみんなの会心も上げつつ素早さ下げて、ドゥンドゥン、基本そういう感じなんかな。おい、まあ後でなんかやってくるんだろうが、一旦闇に弱いんやったらお前はこれでいくわな。あとは気になるから一回盗んでおきたいんですけど、
まあ、それはちょっともう少々お待ちな感じ。意外とこいつのなあれやっとくべきやったかな。あレッグショット一ターンの間やねんな。あ難しいね。ははんズンズン。いやこんなずっとこの攻撃で来てくれるなんていうことは普通に考えればないと思うんだが。おい、あ妨害ペトゴースト、こっからが本気な感じかい。お前らは土に弱い。意外なとこで来やがったな。土だとくー、とりあえず殴りのどうすっかな。せっかくのポイズン乗せてるから広げておいて。何それ、毒。やっぱそういうの来たか。ってことはあいつ2ターンだけか。チェンジからのオイルダメージ入れときの全員の初めてやな。でもさりげなくそういう反射術、そういうなんか状態異常ちゃんとやってくるキャラってさ今まで全然おらんかった気するで。あのペトゴーストは何してくんの。まだ全然何もしてきてない気がするけど。うん、これてい影、あーそういうタイプね。魔法系なのね。やっていかなあかんか。前は一旦違う、オールヒールしておいて、じゃあお前にオイル与えといてやな。下手くそで、しっかりお前はポイズンでとりあえず全体にいろいろやっといて、それやめてんで、いやこれで一旦殴っとくか。あんま食らってないな、せっかくのオイルがな。地面に弱いんやろ。でもいや何回もこれ呼ばれんのかな。やったらこんなの倒してる暇はねえんだが。はいはいはい、どう来るかがまだわかんねえもんな。地面あんま食らわん。魂ゲージ、うわトラップか。トラップだとさ全体攻撃系、ペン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 、それうぜ。やめて。ってことは早めに倒さなあかんな。全体攻撃入れてみるか久々に。ズン、どんぐらい食らう、まあまあ食らう。どうせ全体攻撃するんやったら、あそこで別にあれやらんでよかったな。ダーク、もっかい召喚してきよんのかどうかやな。やめとけ。ああ復活したわ。うわ500だと、それはだいぶだるいぞあいつ。ってことは倒さん方がええのか。毒
もう耐えるしかないじゃあこいつらの攻撃。それはそれでしんどいぞ。まあでも様子見ながら、様子見ながら行くけどさ、2回攻撃、2回攻撃ってことは 3? それはあ、それもう一回してくんの。あ、それはバカタレ、あ、それはバカタレだ。あーこれは一気に来たね、それは一気に来たね、やべえな。来てますね、あ、来てますね。あ、いやーこっからそれ無理だぞ、やめて。あ、もう終わったわ、それは終わったわ。 やる気なくなったわごめんごめん、やる気なくなったわ。あ、お疲れちゃん。おい、何してくれてんねん。ってことはっていうか俺多分あれ振ってなかったな、スキルのあれを編成で。うん、めっちゃほったらかしてる。回復ちゃんがオールキュア全ての状態以上でも一人やねんな。あー、シンプル、シンプル召喚数かける50に応じた量の回復な、そっちの方がいいんかな。そうなるとオールヒールがな、大したことなくなるから、まあでも一応変えておこう。で、あとのみんなは新しい技もええんだが、シンプル火力もありよね。お前らの火力が上がれば、ああ、それだけ可能性上がるやろうから、そっち重視でいってみますか。技術ポイントってなんなん？ねえ、前はお前なんか面白いのやってくれたらな。行動1回あたりのヘイトが 50% 余分に、それいいかも。そういうのがあるとパッシブか、多少なり変わってくれるかい。ポイントを使っといた方がいいかな。防御？あ、開けとけ。もうマックスなったけど。あとこの子たちやな。80だけ TP 回復。自分やからな。最大 HP の 10% で対象復活全員。シンプル防御。あ、体力。あなたは、最も苦手とする属性で魔術。そういうやつの方がええんかな。 TP をすべて消費、それはちょっとな。天の涙だけ一応覚えといて、覚えるだけ覚えといて行こうじゃないの。むずいよ。音もなんか2匹呼んできてからやねんな、怖いのがな。だからブレイクはしておくべきなんやけど、あのお友達がな、どうやって、とりあえずはポイズン。それ結構めんどくさいよね。
スピードから会心とかも上げといて、多分ある程度したらあいつ2回攻撃してくるってことでしょう。それ結構やばいよな。それも痛いしな、地味に痛いんよな。あれ呼ばれてから、呼ばれてからどうやって全体攻撃で潰してかなあかん。ズン、眠らしといたらいいのか。眠れー、ほんまに眠ってへんやんけ全然起きとるやんけ全然、嘘つくな。で、これを先に潰すべきなんかな。やっぱ一回で壊れろ。壊れへんのかい。いやー、うまく全体にダメージを与えてんだが、あれはあれもダークに弱いの。ウィンドジャンプで全体、あはん、壊れとらんし。横切りで壊れて勝てんだなあいつ意外と。で、毒やばいよ意外と、食らうのよそれ。やめてほしいな。これ使うか。全ての状態異常を解除し使ってみよう。まだ今まで多分1回ぐらいしか使ったことなかったやつやけど、これで毒は解除。さあこっからどうなの。これやばいな。これやな。これ呼ばれたら全体、あ、いいダメージ入るね。いやでもめちゃめちゃ HP やんでこいつら。こんなんかまってる暇。いやでも2回攻撃される前に潰すべきなのか。おい、ポイズンは入ってるからこれで毒のしいて、やめてやめてやめて、死んでるんですけど。それはひどくないですか。あー、ペトゴーストおもんな、お前めっちゃおもんないことしてくれやん。こいつらに2発、いやきついな。で回復しても、もう回復が結構追いつかなくなるもんな。あー、しかもオーバーヒートした。はっはっはっは、あー、おもんない。あ、ここめっちゃおもんない。なんやこれ、レベル上げしてこな。全然やん。ちょっとだけ調整してやったけどどうでしょう。もうただただおもんないぞ。何がメタスコアちょっと高いからって調子乗ってんねん。別に王道の普通のゲームやないかい。そこらの AAA タイトルの方が全然よくできてる RPG やんけ。期待だけさせやがって、普通すぎんねん。なんかもっと尖ってる部分あるんかなって期待したのに、いろいろ普通やねんお前。やめそれ。こうなるとでも1回であれ倒せへんかってんな。あいつ自体は闇に弱いねんな。ズンで、ここはオイルスラッシュ。
トイルスラッシュしといて、速度ブレイクしといて、お前じゃないな、いやお前でいいか、なんかもう盗んどいたろ。鉄鋼剣、あ、そういえばさ、なんだ、火力じゃない、何の話してんの。多分仲間にまだサイドミッションとかやっといたらなるやつおるってことやんな。なんか取ってない技とかあるっぽいもんね。んそれやめて、マジ嫌い、お前マジ嫌い。で毒ね、この毒はもう耐えるしかないんかな。あとは、全体攻撃と全体ダメージ与えるぐらいやったら、グレンの、グレンのあれでやった方がええもんな、多分な。出血毒、反射術も多分あんま意味ないから、とりあえずの妨害やめてのポイズンまだあるから、先導でヘイトを取ったとしても全体攻撃してくるよなこいつ、手前のあいつらが。やから、どうだろう、一回もうこれやったろ。おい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 、ねえやめえで、さすがに一旦回復系か。何したらいいか分からんときはもうとりあえず回復じゃ。毒、そっちの方がでもありがたいのかな。あ、いいよそれ、エギル今狙ってくれるのはだいぶありがたい。おいおい、全体攻撃もっとやっぱ持っとくべきやったか。前は属性使ったことないやつやっとこう。これで、あ、これでだいぶ防げるね。そういうことね、多分ですけど。でそろそろダメージも入れにかかるわよ。しよ、でヘビーって何に弱いんや。ウォーター、いやウィンドやな、ウィンドが多分ヘビーに違うんかい。何が何の弱点か教えてくれ。おおこら、で総解除しといて、いいよエギル殴ってくれるのはいいよ。でそのまま仲間は呼ばないでね、そのまま仲間呼ばなけりゃお前はええやつとして認定したる。なあ、オーバーヒートしっぱなしだな、これ行くしかねえ。オーバードライブ、あれザコじゃん、全然ザコじゃん。あら、さっきまでは何やったんでしょう。あの魔物も前と同じような赤い目をしてた。
ああ、他の者たちとはやっぱり雰囲気が違う。なぜか俺を憎んでる。何の音？誰かいるのか？あ、キリアかい？やるじゃないか。もうすぐ目的地に到着だぜ。お前ほんまに死んでんの？カカカカ、壁からすり抜けてきたのである。キリア、こんなところまでどうしたんだ？心配してついてきてやってるのさ。オーメンの使いに狙われたからってそのままゲームオーバーになってほしくはないからな。何回かなってるけどな。あの赤い目の魔物はオーメンが生み出してるのか。メイルストロムの心臓部で眠ってる悪の化身も眠りながら働いているってこった。自分の周囲にあるエーテルを取り込んで強力な魔物を生み出してる。それでその魔物の狙いが俺なのか。一番の狙いはガウェイン卿。あの人はオーメンを引きつける特殊なエーテルをまとってる。そしてガウェイン卿はお前を後継者に選んだ。だからお前にもあの人の匂いがついてるんだろう。気持ち悪い。後継者、何言ってんだ。心配するな。お前は後継者としては失格。は？その役は代わりに俺が引き継いだ。それより今の目標、ベーンに集中した方がいい。うん、そしてさよなら。待ってくれよ。何よあいつ。キリア、俺全然状況つかめてないよ。キリアさん、伝わってないみたいよ、全然。全然今さっきの喋りが彼に伝わってないようよ。ガウェインのことだ。そのうち説明してくれるだろ。ええのか。OK。これでじゃあ一旦、また進めたと思うので、この続き、また次回、プレイしていきたいと思います。まあ、雑魚戦がいっぱいあって、辛い。それではまた。よろしくどうぞ。